知りたくないのは、ドン・ドバートソンが作曲し、ハワード・バーンズが作詞した、ポピュラー音楽の楽曲。1953年に発表された。日本語では、かつては、黄昏のワルツとしても知られ、英語現代を音写した、アイリア・リー・ドント・ォント・トゥノが曲名とされることもある。最も広く知られるバージョンは、レス・ポールメリー・ホードが1953年に録音したもので、 1954年の年間トップ100入りを果たした。アンディ・ウィリアムスは、1963年のアルバム、Days of Wine and Roses and Other TV Requests でこの曲を取り上げた。他にも、エルビス・プレスリーや、エディ・アーノルドらによる録音がある。ジョニー・ロドリゲスのバージョンにはスペイン語の歌詞が盛り込まれている。トミー・エドワーズのバージョンは、1960年に、 ポップチャートのトップ20入りを果たした。ロニードーブのバージョンは1966年にダイヤモンドレコード208としてリリースされた。ジェイソンザ・スコーチャーズは1985年のアルバムロストファウンドにオルタナティブカントリーのバージョンを収録した。ジョン・トラボルタは2004年の映画ママの残したラブソングの中でこの曲を歌っている。 アンマレーによる1950年代の楽曲をカバーしたアルバムクルーニンにもこの曲は収録されている。ジェリー・リー・ルイスは2010年のヒットアルバムミーン・オールド・マンにこの曲を収録した。クヌート・ファイファーはこの曲にデンマーク語の歌詞をつけた。デンマーク語の曲名はジェグ・ウンスカー・イッケ・ディス・ワールという。このバージョンはダケル・ラステニが ハリー・フェルバートのセクステッドとコーラスと共に1954年にコッペンハーゲンで吹き込みを行った。レコードはヒズ・マスターズ・ボイス X8219 としてリリースされた。日本ではまずエディアーノルドのバージョンが黄昏のワルツという曲名でヒットしたが1964年に中西アが知りたくないのという曲名で日本語詞をつけ、 菅原洋一が歌って1965年に発表されたバージョンが1967年になってからヒット曲となった。還元版は1965年10月に恋心の B 面として発売されたが、1967年にジャケットを入れ替えて再発、優先放送をきっかけに同年春から夏にかけて大ヒットし80万枚を超える売り上げを記録した。 中西彩にとっては、作詞家としての最初の成功作となった。真湯積み淳から1967年2月15日発売の、ファーストアルバム、恋のハレルヤにて、南野陽子2015年1月21日発売の、コンピレーションアルバム、中西彩と12人の女優たちにて、鈴木京香、テレビドラマ、浅田二郎ドラマスペーシャル琥珀にて、鈴木演ずる、 平井幸子が劇中で歌った。中国語の緩和によるカバーは、過去的春夢の曲名で、李水茂が歌詞を書いたもので、男性女性を問わず多数の歌手たちが録音しており、香港では1956年に柔らぐも、1973年に、千昌平、台湾では1969年に、死び、1976年に、宝忠、1978年には、 大鳥ヒヒと要素用がそれぞれ別々に、さらに竜氷氷やユーミアビの2002年の吹き込みなどがあり、シンガポールのリング層もこの曲をカバーしている。ありがとうございます。